の男性の方、はい、あの前のあのテレビ朝日の山口と申します。よろしくお願いします。あの配られました資料の中に小保方さんのコメントが入っております。でこの中身を見ますと、悪意のない間違いであるにもかかわらず改ざん捏造と決めつけられたことはとても承服できません、不服申し立てをしますというふうに書かれております。この小保方さんのコメントについてはどのような感想を持たれていますでしょうか。すいません、昨日あの報告書を 理事会で受け取りまして、あの理事会としてこれで報告書をあの受け取ったという後に、あの私直接あの神戸の方に参りまして、笹井小保方庭の三審に関しては報告書を直接手渡しし、中身をあの解説いたしました。であのその後、それぞれの方が中をご覧になって、まあ、短い時間ではございます、あの1日弱でございますので、あのそこであのご本人のコメントをぜひ出したいということで、それぞれ自発的にいただいたコメントを今日あの配布資料の中に入れております。小保方さんに関してはそこのコメントに述べられているように、あの少し動揺されておりましたし、あの多分そこに書かれていることがあの読んで直後 の感想であろうと思います。この内容を見ますと小保方さんはスタップ細胞は存在するんだというスタンスを持っていらっしゃったんでしょうか。あのご本人に聞いてみないともちろんわからないんですけど、本人はやはり信じて研究を行っていたということがそのコメントからもあの伺えると思います。もう一点確認したいんですけども、ここ の画像取り違いについてという文章のところで、神聖な画像データが存在していることは中間報告書でも認められていますというふうに記されております。この点については皆さんはどう捉えているんでしょうか。あの先ほど多分委員会のところの報告とその質疑応答の中であの調査委員会からお答えがあったと思います。私どもは報告書に記載されているその事実をその事実として認識しております。そしたら申し訳ないですが、あの石井委員長にもう一回だけ伺いたいんですけれども、この点についてはつまり差し替えたデータがあると、でそこへの評価というのはどう捉えていらっしゃるんでしょう。ですね、これは非常に話が簡単でして、あの差し替え用の申請と思われる画像があるということと、論文投稿時に非常に不確実なデータを意図的あるいは非意図的に使ったということは全く別問題なんですね。ですから不正の認定は後者の論文投稿時にどういう行為が行われたかということですので、それは関係ありません。そうしますと論文には不正があったけれども、スタップ細胞があるのかないのかについては分からないということですね。そういうことです。あるかもしれないということですね。つまりあの調査委員会はそこまでは判断していません。午前中申し上げましたように。はい、よろしいでしょうか。それでは、一番前列、はい、右側。日本経済新聞の安藤と申します。中間あの調査委員会の結論で、スタップ細胞の存在を示す決定的な証拠となるはずの